《<laughs> うん》狭くてかなわぬ狭苦しいにも程があろう窮屈にすぎるせめて天井までの高さはこの倍は欲しいところだこの私を召喚した契約者であるというならば。 それくらいは何とかしてみせろエーテルの身に物理攻撃など効かな黙る。 少し、黙れふん。<laughs> 我が魔眼の軽い一別でさえ、貴様には辛かろう。これに懲りたら以後は細心注意しておくことだ。いかによりろとはいえ、出過ぎた真似はやめろ。次は金縛り程度では済まさぬ。全身を石に変える。ふん。 フ <laughs> 口も聞けぬかだがちょうどいい貴様には今日預けておくべきものがあるからな <music> 私から愚かで賄賂な契約者への贈り物 などではないぞ。思い違いをするなよ。これはあくまで、姉上達への私からの贈り物だ。だが、私はこの姿。美しき姉上達の前に出るには、歪み果てすぎている。私は姉上達を怯えさせたくはない。私たちが迎えてしまった最後を、思い返させたくもない。 故に、契約者、貴様に託す。これを間違いなく、姉上達に届けるように。そして叶うならば、この姿ならざる形で限界した、私にも。大きな方でも小さな方でも構わない。ああ。もしも両方に出会えたならば、どちらにもだ。いいか、よく覚えておけ。 誰からの贈り物であるのかは決して口にするな貴様からの贈り物なのだと言っておけいいな、うん、そうだ言い忘れていたが一口くらいは貴様がかじっても構わない無論姉上たちからおこぼれをいただければの話だがな